あ、屋外に出たわね。感圧板とか色々あるな。こっちに金庫があるみたいだけど。柵で遮られてるわね。あの柵を下ろさないとな。ここにも感圧板が3つもあるわね。なんかめんどくさそうだな。木箱が2つもあるぞ。とりあえず1個を感圧板に乗せてみるか。一番上の柵が降りたわね。ということは、この木箱を向こうに持っていけるね。これでよしっと。あ、柵が降りて木箱が動かせるようになったわね。あとはこれを入り口の感圧板に乗せて。これでここの柵も降りるでしょ。金庫もついでに開いたわね。中には何があるのかな。なるほど、セキュリティコードか。これはどこで使うんだろう。マップを見て確認してみようぜ。あ、すぐ近くじゃない。扉を出てすぐ右の方にある部屋だね。よし、そこに行ってみようぜ。うん、そうだね。ここからすぐ右の部屋だったね。敵がうようよいて進みづらいな。よし、今です。全部ぶった切っちまえばいいのに。できる限り無駄な戦闘は避けたいからね。よし、ここだね。あ、なんか扉に魔法陣的なものが。もしかしたらエソベルの部屋の扉なのかも。うわ、びっくりした。なんだ、キートンかよ。これでやけに距離近いわね。っていうかよく出てこれたわよね。どの面下げてだよな。え、きっと。何こいつ、完全に居直ってるじゃねえか。エリカ、構うことはないわ。今すぐこの剣で突き刺しちゃいなさい。物騒だな、二人とも。キートンはキートンで寂しかったんだよ、きっと。そんなん知らんがな。っていうかよ、自分に悪意がないからって、罪がないわけじゃないからな。う？まあ確かにそうだけどさ。って話してるうちにキートン消えちゃったよ。まあ、エリカはキートンを許すつもりないみたいね。まあそれが妥当だな。う？キートン気の毒に。で、セキュリティコードを使う扉はどこだろう。すぐ上にあるやつじゃない？あ、ここだね。セキュリティコードはっと？あ、これだこれだ。354987ね。これで開かなかったらどうしよう。3、5、4、9、8、7。おお、開いたぞ。ここまではサクサク来てるな。ちょっとこっちに入る前に、左側の扉を調べてみよう。おお、やっぱりこの中にイソベルがいるのね。これはボス部屋の魔法陣だもんな。この金庫は、横のレバー装置で開きそうだね。やっぱりこの魔法陣を解く巻物がないとダメね。じゃあ巻物を探しに行きましょう。なんかだだっ広い場所だな。屋根裏の物置ってところかしら。これは、武器かな。あ、斧か。だったら剣の方がいいな。そうだね、剣に戻しておくか。しかし、広いばっかで何もないわね。あ、でもあそこ、ダクトが外れてるぞ。この通気口に入れそうだな。そうだね、こっちから調べてみよう。Oh, man. 大きなベッドが一つ。どうやら寝室のようだな。除霊スポットはあるみたいだけど。他には特に何もなさそうな感じね。そうだね、多分、この部屋はこれだけなのかな。特にアイテムらしきものも見当たらないよな。一応扉があるけど。やっぱり鍵がかかってるか。ここは特に収穫はなかったわね。よし、じゃあ戻りましょう。よいしょっと。まだこっちの方を調べてなかったよね。コインはたくさんあるんだけどな。ストーリーの進行に必要なものがないわね。あ、ここにも除霊スポットがある。これで16体か。やっぱり後半になってポンポン出てくるな。残るはあと4体ね。っていうかマジで何もないなここ。どこかで見落としがあったのかも。他の部屋も調べ直すか。あれ？この箱の裏、穴が開いてない？おお、確かに。よいしょーっと。これは気づかないっすよ。これに気づくまでにだいぶさまよったもんな。かなりカットしたけどね。あ、パイプの奥に何かあるわよ。これは、レバーハンドルだね。お、これがあれば、そこのレバーハンドルのない装置が動かせるな。よし。これで。おお、柵
が降りたわね。これで木箱を感圧板のところに持っていけるな。そうだね。一気に謎解きが進み出したわね。これで、どうだー。金庫のところのレバー装置が使えるようになったわよ。ってことはこれで金庫が開けられるな。中には魔法陣を解く巻物かな。だとしたらいよいよイソベルとご対面ね。おやー、あれ、なんか巻物とは違う気が。鍵だったか。まあいいや、この鍵をどこで使うか調べよう。あ、3階で使うのね。ってことは一度下に降りないとな。屋根裏に登るはしごがあった部屋に戻って、そこから右下に行くと、今手に入れた水晶の鍵の部屋があるんだね。じゃあ、向かいましょう。はしごを降りてから、右下の扉だったよな。うん、そうだね。すぐ下の部屋ね。なんだなんだ、ああ。あの岩みたいな敵か。でも、触れなければ戦闘にならないのね。今のうちにさっさと行っちゃおう。これは、何かしらね。おお、なんだあの木箱は。人骨みたいなのが上に乗ってるぜ。気持ち悪、あまり触りたくないわね。あ、でもあの骨を組み立てろってよ。他にも骨の乗った木箱があるから、正しい順番で並べるのかもね。お、日誌を手に入れたよ。何が書いてあるか読んでみて。日誌、1803年8月30日に記す。ビクターが彼の妻マチルダの訃報を受けた。もう何年も言葉を交わさなかったとはいえ、時は彼の熱情を衰えさせなどしなかったらしい。ビクターは、かつて彼女が打ち壊したオルゴールの破片をまるで値のつけられない宝石のように大切にしている。ビクターには奥さんがいたのね。そして病気で亡くなったんだな。ビクターも悲しい過去を背負ってるんだね。日誌にはオルゴールがどうとか書いてあったけど、ビクターの嫁が壊したって書いてあったな。もしかして。やっぱり、これはオルゴールか。これを直すってことかしらね。多分、そういうことだな。これを見て推察するに、部品が2つ足りないわね。よし、まずはオルゴールの部品を探そう。